その責任は私が取るよ。さてユリウス、始めようか。今日俺はこの国を変える。何なんだよこいつら。第27代目魔法帝コンラーパレット。元魔法帝が復活的なこと？愚かとは哀れなり。蹂躙の時間、邪魔者は駆逐しとかなきゃな。闇団長、自分の無力さを責めながら死ぬがいい。コンラード。行くぞベル、全力だ。行くぜお前ら。同時に起動する。何も守れない、何も変えられない魔法帝に夢を見るのはやめろ。みんなと一緒にこの国を変えていく。もうみんなの魔力が持たない。あった、俺は魔法帝になるんだ。映画「ブラッククローバー魔法帝の剣」